皆さん、明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。さて、今回は久しぶりに進捗報告をしていこうと思います。相変わらず報告が遅くて申し訳ないです。というわけで進捗報告を開始。まずはデジゲー博のお話から。初めてのイベント出店ということで至らぬところがいっぱいありまくりでしたが、来ていただいた方本当にありがとうございました。Twitter にも書きましたが、初見プレイ25分もかかるゲームになってしまって本当に申し訳ございません。こんなゲームなのに並んで待ってプレイしてくださった方もいっぱいいて感謝の気持ちいっぱいでした。また進捗見てますと言ってくれたのも嬉しかったです。後で説明しますが、次のイベントはもう決まってます。まだプレイ時間を切り取ったデモを作るのは難しそうですが、今後はなるべく並ぶ時間が少なくなるよう2台進行できるように努めていきます。さて、デジゲー博に出展したことでいろいろと問題が見えてきました。ここからはそのお話を少ししていこうと思います。まずは視線誘導から。デジゲー博で遊んでいる人のプレイを見て一番問題と感じたのは視線誘導ができていないということ。例えばこのシーン、鍵を取って先に進むというケースですが、鍵のかかったドアが見つからないという問題が多発していました。鍵付きドアの多くが順路と外れた場所にあるのが原因です。順路に沿うようにすれば大まかに視線誘導もできるので大体は解決です。でもその設計もやりすぎは厳禁。ゲレンミや場所としての雰囲気も損なってしまうので、この辺りは考える必要性があります。難しいのはストレスフリーが面白さと直結しないところです。このゲームは戦闘と探索両方を楽しませたいと考えていますが、探索は私有に向かえてないと感じるので、戦闘方面の私有でも今後考えないとダメだなと考えています。ちなみに遊んでもらった友人からもバトルが面白いからもっとバトルをしたいという要望も来ています。これは自分もそう思っているのですが、現時点で戦闘が非常に楽しいです。なので今後はバトルの比重をもう少し上げていく予定です。デジゲー博で見えたゲームの問題点その2、想定外の進行ルート。うちの友人もそうだったのですが、こちらが用意した動線ではなくあえて別ルートを使う人が多かった印象です。友人曰く、だって別ルートの方が美味しいアイテムあること多いじゃないっすか。まあそうだよね。自分もそういう動きするからすごくわかる。ただこの件に関しては自分が特殊だと思っていました。ほとんどの人がそういった動きだったので意外でした。みんななかなか訓練されてるやないか。震え声。それだけゲーム好きが多かったのでしょうね。そういった意味でデジゲー博はすごく良いイベントでした。ちなみに動線から外れるルートはちゃんとご褒美を用意してたので、そういった意味では楽しめたはず。デジゲー博で見えたゲームの問題点その3、必殺技が出しにくい。必殺技を出すには X コントローラーだと LB を押しながら RB で出るのですが、 LB が左スティック入力しながらだとどっちが出るため、必殺技が出ずにどっちが出るということが改善されました。これは自分の配慮が足りていませんでした。この問題を解決するためにどっち中も必殺技でキャンセルできるようにしました。こういった調整は格ゲーやアクションゲームでもよく見られます。このゲームにおける必殺技は簡単にできて強く気持ちよい行動なので、なるべく手軽に出せるようにしたいですね。そうしないと遊んでいる人に伝わらないと思うので。ここからは作ってよかったところ、難易度項目の作成。3種類の難易度を用意しましたが、これのおかげでクリアできなかった人はほぼいなかったですね。一番上がイージー、真ん中がノーマル、一番下がハードです。制作側としてはハードで調整しているのですが、初見だとイージーかノーマルがいいかと思います。ちなみにイージーの特徴としては自動ジャストガードとプレイヤーの攻撃力増加、敵の攻撃力が低下します。ハードはそのままです。デジゲー博の会場で
難易度ごとに敵のアクションは変わったりしますかという質問がありましたが、現時点では未実装なものの、それができる機構は用意しており、将来的には実装予定となっています。難易度が高くなったら敵の行動が増えるはロマンだよね。すごくわかる。絶対入れますよ。続いてはゲームオーバーからの復帰の話です。ゲームオーバーからのやり直しは大体のケースで直前から復帰できます。このためゲームオーバー自体はよく見受けられましたが、すぐさま再挑戦してクリアする人がほとんどでした。ロード時間も短かったのでサクサク遊べたのではないでしょうか。このロード時間もまだまだ短くできるので、今後はもっとサクサク遊べるかと思います。それに加えてゲームオーバーの項目には難易度を下げてやり直すがあるので、難しい場合はそちらを選んでいただきました。イージーモードは本当に簡単なので、やはり入れておいてよかったと思います。ただ人によっては難易度を下げずに頑張る人もいて、自分もそういったところがあるので共感を持ちました。他にもゲーム途中でフリーズした際も直前から復帰できるシステムを用意していました。ただ一度もフリーズしなかったので結果的に使うことはありませんでしたが、こういったシステムも保険として入れておくには良いかと思います。今回からゲーム内に動画チュートリアルを用意してみました。うちのゲームは操作方法が少し特殊なので、そもそも受け入れられるか心配なところもありましたが、右側にある動画チュートリアルのおかげか、特に入力関係で問題は起きなかった印象です。この動画チュートリアルも急いで用意したものなので、次回はもう少し手直ししていこうと考えています。例えば入力が成功したらコンプリートって文字が出るとか、何にせよチュートリアル関係は目が引く演出がないと見てもらえない感じですね。最後にデジゲー博のまとめです。ブースの準備が最高にダメでしたが、皆様のおかげで無事乗り切れました。本当にありがとう。今回の私有で多くの課題が判明しましたが、現時点でも面白さがしっかり出ており、自分でプレイしていても楽しいと感じるので引き続き頑張っていきます。続いては Steam デックの話。 SNS の情報を見て衝動で買っちゃいました。うちのゲームですが Steam デックでの動作に成功しました。動いているところを動画で出したかったのですが、カメラからの見栄えがすごく悪くて断念なので、今回は静止画のみ。ごめんね。Steam デックですが良いですよ。手触り感とサウンド、画面の美しさが良いです。性能はモバイル機なのでデスクトップと比べると落ちちゃいますね。 60fps で動作させたいなら 720p あたりが限界かなと。そもそも Steam デックの画面解像度は 1280x800。 うちのゲームはところどころで 60fps 落ちします。この原因のほとんどが GPU 処理負荷です。どうにもマーケットプレイスで買ったアセットのポリゴン数が多すぎるようですね。こういったところがわかるのも Steam デックの良いところだ。ちゃんとプロファイルしたら Steam デックがなくともわかりますけどね。今後はイベントで展示用としても使っていこうと思います。2台進行ができるよ。やったね。済んだもん。次のイベント出店情報について。次は大阪のゲームパビリオン JP さんに出店します。先に書いた通り2台進行でやる予定です。デジゲー博からは一部仕様の追加、ダンジョンの構造修正、UI の調整がメインで、内容は大きく変わらないかなと思います。一応正式タイトルになる予定です。やっと決まりそうだよ。当日もし来ていただける方がいましたら立ち寄ってみてくれると嬉しいです。また話すのは好きなので、何か気になることがあればお声がけしていただければと思います。というわけで今回の進捗報告は終わりです。次回の動画にご期待ください。それでは。